この、保証書であるとか説明書に関しましてはドライバーのあなただけでも大丈夫なんですけれども、こちらの方の書類に関しましては車内で回し読みしていただいて、あちらにね今立ち立っている7名の方とも回し読みしてね共有していただきたいということですかね。いやしかし羨ましいな、大学生8人でレンタカーを借りて、え、楽しい旅行、おお、すごい、きっと楽しいですよ。この甲府盆地という土地、結構見るところありますから、どうぞいろいろ回っていただけたらと思いますね。そしてですね、そうだそうだ、オプションが一つございまして、3列シートのレンタカーを借りられた8人組の大学生の集団の方だけなんですけれども、そういう方だけ私のことを攻撃できるんですね。攻撃しませんか。攻撃っていうのは相手にダメージ与えることです。その攻撃ですね。あー違いますね、別に僕のこと引けっていうことじゃないですよ。僕結構体柔らかいんで、引かれたらぐっちゃぐちゃになっちゃうから、そんなのは求めてなくて、じゃなしにですよ、端的な話、僕の住民票とか保険証とかを引いてほしいなっていう、車でギコギコって伝わらないんですか。なんでなんだろうな。なんか僕ね、8人組で3列シートのレンタカーを借りる大学生の集団にはね絶対勝てないなって思うんですよ。絶対勝てないなって思うから、住民票とか保険証とかを引いてほしいんですよ。わからないですか。なんか好きなんですよ。わからないですか。僕もよくわかってなくて、なんか好きなんですよ。なんか好きになっちゃって、住民票とか保険証とかを車で引いてもらうたびに1回ごとに半額にするので、何回でも引いていただいてよくて、何回でも大丈夫ですよ。この間の8名の方はね、ギコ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 って何回も引き潰していただいて、結果的にお金なしになっちゃって、ずっと割るとゼロになるので、理論上ね。それでゼロになっちゃった方もいらっしゃってね、レンタカーなんだかんだ高いじゃないですか。結構いっぱい引いてもらうのおすすめですね。そしたら僕も攻撃されてるなって思えるので、バンバン値引きできるというか、なんで攻撃されたいかわかんないです。好きだから。好きってわかんない感情なので、それだけですよねえ。ただあれです、注意点といたしましてはですね、お客様以外のお客様にはこの仕組みのことをね口外してほしくないんですよ。私ドライバーの1名だけが事態を把握していて、残りの7名は楽しい旅してるっていう認識の車に惹かれるのが好きなんですよ。そうじゃないと納得ができなくて、納得したいから。あ、だからそうです、ギコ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 ってやるときは他の7名はパニックですよ。ドライバーの方だけ全部把握して、何割引き何割引き何割引きってやると、それが好きなんですよ。好き以上の説明はありませんね。好きってそういうことなので、で、これからもう一個オプションで、もしよかったらなんですけど、こういった引いてるところの動画を撮影させていただけたらと思うんですね。そういう動画をインターネット上で販売し合うコミュニティがあるんですね。そこに横流しして、みんなでお金出し合って、もしあれだったら取り分の何パーセントかとか横流ししますので、そういう形式って大丈夫ですか。それは気持ち悪いと。人それぞれに線引きございます。人それぞれだ。見たのか。見たなら見てけよ。ショッピー。